海道店里奈です。こんにちは。ということで、今日はオンライン話し会なので、帰ってきてやろうかなとかって思ったけど、ギリね時間があるんで、まあでもちょっとこの配信終わったら私は即でしないとやばいんですけど、なんか準備がね意外にね時間がかかってしまってね、あ夜になるかなって思ったんですけどね、今やればねギリ間に合うなと思って、そう今やればギリ間に合うって思ってとりあえず今やってます。終わったらすぐ出ればいけるかなと思っております。マジで台風がやばすぎて、本当にちょっと結構やばいですよね。台風結構っていうかもうもはやかなりなんですけど、あ、まだケープ忘れやった。かなりなんですけどやばいですよね。なんかもう朝から土砂降りすぎてと泣きそうなぐらいの雨で、でもいつ豪雨になるかわからないからちょっと怖いですよね。ちょっと前まで午前中とかマジで雷ゴロゴロ、雨はもうやばかった。ザーザーとかじゃない、もうなんかブイーンみたいな。そうブーブーって感じで、なんかうわーこれは傘すらも飛んでいきそうやなって思ったんですけど、今ちょっと落ち着いてるから、でも落ち着いてるからとかって言ったらまたプーってなるかもしれへんから気をつけないとね。そうそうそう、なんかね風がねしっかり、まあ台風やからそうか、風も雨もしっかりあるんで、しっかりとしっかりとって感じですね。15日の公演行くようだと、お待ってます。15日っていつだっけ、明後日か、明後日ですね。おいしょおいしょ、待ってますよね。もう明後日か、やばいな、なんかやばいですね。やばいよねみんな、時立つの早しなんだけど、でも今日久しぶりにさ、あのいっぱい寝れて嬉しい。そうなんかもう昨日ショールーム終わってね、なんかとりあえず私いつもノートとかにこう背取り書いて立ち位置バーって書いてこう頭を整理するんですけど、何も入らんくて頭の中に、もう何も入らんわと思って、やばいって思ってとりあえず寝ようと思って寝て、で今日一回朝目覚めてんけどまだ寝れると思って今日結構寝ました。久しぶりにいつもより寝ました。嬉しい。もう最近なんか早かったから、もうたくさん寝れたことが嬉しすぎて、めちゃくちゃ寝ました。もうちょい寝れた、ぶっちゃけもうちょっと寝たかったんですけど、さすがにそんなことしたらあの準備間に合わないから、それはねやばいじゃないですか、準備間に合わないっていうのは。
だから寝れましたけど、やっぱためねっていうか久しぶりに寝れるから、もうなんか疲れてた分が結構スースー寝たかったんですけど、まあそういうわけにはいかんかったですね。なんかね、体というよりも脳が疲れとる、どっちかっていうとね。なんか体はね、わりかし元気だなって自分ですごく思うんですけど、頭が結構思った以上にパンパンっぽくて、そう、なんか常に何かを覚えては忘れて、覚えては忘れてを繰り返してるもんやね。なんか私普段こんなに覚えないし、あの容量悪いので、そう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 、容量悪いのでね、そんな効率よく私はスーツのことをこう覚えてっていうのができないタイプなので、そうちょっとね、寝られたことはね嬉しかったです。なんかこれでもしかしたらちょっといい感じにって思って余裕かましとるけど、15日と16日あるからね、やばいよね。だからちょっとこうイエーイとも言ってられないので、ちょっと頑張りますわ。とりあえずね、なんかわーやったやったみたいな、何も覚えなくていいこの2日間とかって思ったけど、そんなことなかったわ。しっかり覚えていただかないと、自分の頭さん。頑張りたいと思います。できますとも。とりあえず15日はセリが使えるようになったことと、アンジーがあるっていうことがもう本当にやばい。アンジーや。いるなら教えて、じゃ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 、アンジーどこへも行かないで。アンジーめっちゃむずいんだよね。なんかさ、多分見てる側はさ、正直さそんな難しくないなって思うじゃん。え、振り入れした時ね、やばかったの、難しすぎて。とりあえずなんか、え、明日って一部からなの私。嘘、そんなわけないじゃん。一部からだっけ。え、明日一部からじゃんね。また早起き、最悪。もう全然寝れんじゃん。今日だけやん、寝れたの。もうショックなんだけど、もうやだ。早起きもう飽きた。早起き飽きた、もう。もう飽きました、早起き。もういっかな、そろそろ早起き。もうそろそろいいや。一旦早起きいいかもしれない。一旦飽きたわ。なんかね、別にね、あのね、何もね覚えなくていい早起きだったら別にいいんですよ。例えば撮影とか、なんかそういう早起きだったらいいんだけど、早起きしてなおかつ何か覚えないといけないっていう行為がとっても苦手なんだ私はね。やるんだけどさ、健康的、いや絶対健康的なわけないじゃん。遅寝早起きのどの辺が健康的なのよ。健康的なのは早寝早起きでしょ。遅寝早起きは不健康だから。健康にいい生活じゃなくね。健康
当にいい生活じゃなくね。やばいよ、ドットエール緊張しちゃう。ドットエールやばいね。ドットエールやばいな、マジで。ドットエールもやばいけど、アンジーやばいわ。やばい、アンジーが本当に、本当にアンジーむずいんだよね。何が難しいかってね、立ち位置がめっちゃ多いのよ。めっちゃ多いの。あとアンジーは何が大変かっていうと、ポジションが変わるとほとんどのことが変わります。あれ8人なんだけど、4人4人でやってることが違うのね。で、まあ、4人4人でやってることが違うくて、で上と下でもだいぶ違うの、やってることが。だからポジション変わると結構違うくて、まあ、それこそ上手の人だとマイクの持ち手が、マイク替えがすごくいっぱい多いのと、その上手の中でも円に向かって外とかでやってること違かったりとか、すごく違うのと、移動がねとっても多いんですよ。あとあのね早い振りが、なんていうの、結構全部音を取ってるんですよ。なんかわかるかな、タッタラタッタタッタタッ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 タとか全部ねあるんだけど、それこそあの頭のさ、ズズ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 、あつつるつつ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 るつつつつつつるつつつつ、アンジー、でるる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 、めっちゃ全部音取ってんの。すごく難しい、あれは。そう、すごい難しいと私は思う。いやでもみんなむずいって言ってるから むずいんだと思うんだけど、結構みんなね、もしね、みんなが振りコピしようかなって思う人はちょっと大変かも。あと誰を振りコピするかによって振りがだいぶ変わってくるから、振りコピしようかなって思ってる人はね、頑張って。今は楽しく踊り明かす人の波に乗って、気分は最高だ。これも全部カノンやからな。タタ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 互いを確かめ、あ、うだけの歌詞ちょっとやばい。だからこうして永遠に踊る、ちゃちゃ今は楽しく踊り明かそう。でもね、なんか楽しい曲ではあるけど、もう違うポジションは覚えたくないなって思ってるけど、でもまあなんだろう、今後なんかイベントとかあったら、まあ、ワンチャン披露するかもしれないじゃんってなるとさ、私さ、この8人はさ、この歌割りなんだけど、16人だとね、本家の歌割りだと、私どこ歌ってるかみんなわかるかな、本家の歌割り。わかんないか。あの多分ね、みんなもう聞いてくれてるでしょ。あ、まだか。まだ聞いたことないやんじ。まだ CD まだだから、まだか。いや、そんなことはないよね、元カレに入ってんだもんね。もう聞いたことあるか。あー、15分経った。
この話しようと思ったけどもう時間ないからバイバイ、私もう家出ないといけないからちょっともう延長はないです、すいません。まあまたその本当の自分の歌割りはどこかっていうのはまたみんなに教えてあげるわ。今回はちょっと歌い違うけど、それじゃあまたね。13位ヨッチさん、12位マックセイトさん、11位幻さん、10位コシヒカリさん、9位トキトピさん、8位ナッティさん、7位ヒカリ 400X さん、6位キリエさん、5位タカさん、4位ヤングさん、3位コンコンゴロロロロヨロロロコンコン、コンコンヨロヨロさん、2位アキヒコさん、1位チカイシーさんです。というわけで皆さんまたお話し会でお会いしましょう。それじゃあバイバーイ。